そう、ファンレター読んでて、今日、飛行機の中で、娘さんで、お母さん、お父さんいて、お父さんがスキッパーらしくて、で、お母さんが、もう、心底嫌がってると。で、まあ、結婚してもしばらくなるじゃないですか、娘さんがライブ来る、まあ、二十歳ぐらいかな、まあ、ライブ来れるぐらいだったら、結婚生活が二十数年あったとして、もう、お母さんは、もう、それがもう、スキッパーが嫌で、もうお父さんの、歯をもう10年ぐらい見ないようにしてるっていうふうに言ってます。でも、キリちゃんのスキッパーはとっても可愛いから大丈夫ですよって、そのファンの方は書いてくれてるんですけど、もうすげえちょっと、本当直そうかなって、マジで今ね、考えてる。結局、こういう、見た目の、ちょっと悪い子、トラウマ、これもトラウマですよね。見た目のちょっと悪いところも、やっぱ、こう、ライブとか音楽とか、こう、いろいろやってて、そういう部分があるから、輝いてる部分があるからこそ、やっぱ、そういうとこも、丸ごとこう、好きと言えるわけじゃないですか。それって、すごく自然なことでいいと思うんですよ。でも、もう、バンドももう、10年近くやっていると、もう、もう、いろんな、ファンの方、ってかもうファンってもう、ずっと応援してくれる人もいれば、一月、半年、一年、三年とか、ずっといろんな、あとは前僕のこと好きって言ってた人が、キャン君ファンだったりとか、もうその逆もしかりとか、いっぱいいろんなものがある。もういろんなものも経験してきてるから、でもだから結局、やっぱりでも、容姿って、ファンじゃなくなったら、めちゃめちゃけなすんですよ。そこは絶対なんですよ。なんでこんなの好きだったんだろうなって絶対なんですよ。で、スキッパーってやっぱ、あからさまにこう劣勢のものなんですよ。劣っているんですよ、これって。だから、ゾッとするんですよ、ちょっと今好きな方は本当にありがたく、とっても褒めてくださるんですよ。でも、結婚生活で、わかんないよ。結婚生活で、その旦那さんと奥さんもお付き合いして、結婚前まではその辺ももしかしたら可愛いと思ってたとしたら、ゾッとしませんか？ゾッとする話。だからね、もうね、今のうち直しとこうかなと本当に思ってね。だってさ、すみませんね、ファンの方、これはもう、事務所と要相談ですよ、これは。もうキャラの一個失うから、それはある。ネタの一個失うわけですから。だからあれよ、ね、ブラックマヨネーズさんのお二人さん、一人一人あるじゃないですか。ハゲとブツブツっていう、その一つを失うっていうもんじゃないですか。だから、で、結局それ歯を直してしまったことから来る、きな臭さ。きな臭さとは違うかもしれないけど、この人ちょっとたまに、ありません。この人、歯白すぎないみたいなのあるじゃないですか。そっから来るきな臭さじゃないじゃないですか。わかる。そういうのが球威についてしまうと、これはどうなるのかっていうのが。あるから。実際そんな気にしてないですけども、そのご夫婦の話聞くと、ちょっとうって重くなったんですよね。だから、若干狭めようかな、間。将来奥さんが20年後、結婚生活20年後でも、もう、もう実際はもう歯を見ないようにしてるってすげえ悲しくないですか？20年かけて、ちょっとだけ、いやでも、その話ちょっと怖いなって思ったんですよね。それ待ってラーメン食べちゃった。それはないです。いや、それはでもファンの方はすごく愛してくれて褒めてくれてたから。それは本当本気だったなって分かったんで。さあ、今日のメールファックスでは、ダメ前セルフ。笑い飛ばしてますよ、俺は。